したらブレる。つかなかった。え、つかなかっマジっすか。た。つかなかっどうしますできない。どうします。た。いやリュックつけました。はい水野のマークの横に。はいはいはい。なるほど。じゃあ帰り際また見れるってことですね。おそらく。はい。ありがとうございます。もうちょっとかっこいい。早かったです。え、デザインが。デザインですか。だいぶ今流行ってますんで。あともうちょい奥。ああ、あ、はいはい。野間さんの愛がちっちゃく感じられるんで。それでお願いします。わかりましここぴったりだったんですけど、た。はい。多分こっちの粘着のせいではいはいはい。つかなかった。申し訳ない。さすがに